兵庫県姫路市の古墳を回っています。今私はですね、 JR 五着駅から北へ10分ほど歩きましたところにある壇上山古墳という前方後円墳の墳丘に登ってきております。こちらですね、5世紀前半に築かれた前方後円墳で、全長142メーター、兵庫県第3位の大きさを誇る古墳となっております。で、今ちょうど私はですね、前方部、そして今この辺りくびれ部を見ていまして、前に後円部があるんですが、すごいでしょう、はっきりわかるんですよね。で、こう前方部を見てみましたけれども、墳丘からこれほどはっきり前方後円墳の形が分かって、しかも登れるっていうのはね、なかなか珍しいんですけども、そしてなんとこちらの古墳、古市古墳群の中津山古墳のちょうど2分の1の縮図で作られてるっていうんですよね。ここまあ姫路ですからね、播磨なんですけど、あの大阪の古市と同じ同じ設計図で作られたであろうこの前方後円墳、すごいですよね。そして後円部に登ってきますと、皆さんなんと見てください、後円部の墳頂に長持ち型石棺が露出しちゃってるんですね。すごい、はっきりわかるよね、もう笑っちゃうぐらい嬉しい。前方後円墳でこうやって長持ち型石棺が、見れるところというと、奈良県御所市の室宮山古墳なんかもね、長持ち型石棺見れますけど、すごい、ここはもう上の部分がすっかりなくなっちゃってるんで、はっきりわかるんですよね。すごいすごい。で、こうぐるっと後円部回ってみますけれども、前方後円墳の形もはっきり分かって、でこの長持ち型石棺ですよ、今後円部から前方部を見てますけども、ほんとすごい、姫路にこんなすごい前方後円墳があるとは思いませんでした。皆さんもぜひ一度墳丘に登ってみてください。